どうもクリピーナッツです。 DJ マサナです。こんにちは。アルシェです。よろしくお願いします。11月13日ですか。はい。ブラッシュアップ関西に。ブラッシュアップ関西大阪城の野外音楽堂で、うん、聞いたことある。あります。あるの。あるある。でかな、はい、結構大きいです、ね。まあ、チャリティーのヒップホップのイベントを前やってて。チャリティーのヒップホップ。そう、あの最中ちゃんとかに、そう、あのキングリドラとかさん、やば中野さんに来て全然話してて、やめよし行ったことあんのとか言うてでも取り放しだから全然え、まあまあ続けて大丈夫。あ、そう、てかお前さ、ヒゲに白髪生えてる。いや、それはないよ。いや、本当にそれは俺の人、ヒゲに茶髪生えてるのはもう昔からあって、でもなんかこう触る癖があったら色抜けてるんですよね。茶髪なんだけど、バリバリ白髪生えてる。マジでどうしたの。うわ、まあ、黒がヒゲにせるタイプ。マジかえ、結構普通にもうすぐあるけど。マジで、うん、これはちょっと東京に居すぎました、うん。やっぱ大阪地元戻って、うん、大阪城ね、野外の音楽堂で気持ちよく、うん、もう野外で、うん、地元で野外でライブってことは地元の同級生とか保管してるのと全く同じなので、同義語なので、うん、しっかりそこで地元のファンを吸収して、ね、髭の白髪を真っ黒に染めて、黒に染めてね、健康体になれる。健康体に11月13日は健康体になれる。うん、みんなもぜひなれる、うん、そうっすね。人間ドック頑張ります